12月発売のトミカの方を紹介したいと思います。プレミアムのランボルギーニとアンリミテッドのサファリは買ってあるんですけれども、タカラトミーモールから買ってるんでちょっとまだ届いてないんで、今店頭で買ってきた方のモデルの紹介します。まずこちらシビックのタイプ R の初回限定の方ですね。カモフラージュ柄すごいですね、この塗装の技術。これ反射させると見ようによってはちょっとこう塗装がひびひびになってるように見えますね、ひび割れのように。で今回ちょっと見えますかね、スモークガラスなんで見にくいんですけど、シートが赤いんですよね、珍しい通常のトミカで。内装色よく一体成形で赤いのを使ったりすることもあるんですけど、シートだけ赤、内装はプラス黒ですね。でこちらはヘッドライトはクリアパーツを使ってます。ダクトで、これサイドで、テール周り、テール周りには基本的には、まあ、カモフラ柄なんでロゴがないですね。こちらのサイドですね。でスケール64分の1ですね。これちょっと珍しい、今までないような感じでいいと思います、こういうトミカもたまには。でこちらが通常の白ですね。これ窓枠、たまにピラーしか塗らない時トミカってあるんですけど、これちゃんと下を塗ってるんで、なんか締まりがいいですよね、ちゃんとこう下側まで黒く塗ってあると。でボンネットのダクトもちゃんと黒く塗ってあって、見えますかね、シートが赤いんですよ。これシートは赤色だけど、ダッシュとか他のところはちゃんと黒いプラスチックですね。でリア、ホンダのマークとシビックのロゴとタイプ R のロゴですね。でスポイラーはプラの樹脂のパーツでやってありますね、これちょっと柔らかい樹脂の方で。でフロントもホンダのロゴと、あとはちゃんとこういうダクト類の差し色ですね。カモの時はちょっとこういうバンパーのダクト類が分かりにくい形状してるんですけど、ちゃんと塗ってありますね。でスケールは同じく64分の1で、基本的にアクションはサスペンションだけですね、今回は。どうですか、シビックのタイプ R かっこいいですよね。どうですね、これスポイラーもカモ柄になってるんですね、こちらはちゃんと塗装がされてて。ちょっとこの後またプレミアムとかアンリミテッドが届いたら紹介するかもしれません。ちょっと今日のいつ届くかわからないんで、あちらは